来局。空を掴むような銀行だろう。夢の櫛葉をこぼれては、このじらむ光の植物的な切っ先から潤み、ゆすれ、放火し、悪い砂にからがる。僕ら二重結びの靴紐を燃やす雷滴の旗声を。あなたはメガネを外して撮る。写しようは形を失い、ペンのそれも外すか。樹齢さえ折れ曲がって見える。生命は素晴らしい。魂が宇宙の所力を裁断するもの。因果、体、言葉の格子と呼ばれ、すぐそこにあるのに触れられない。視点で道草する稲妻、発光する光、遠い寒雷を思わせたあの音は何だろう。上空で磯ひよどりたちが喋っている。僕らには理解できない恋のイラカが弾け、千の雨の棘を降らせて、海と水平線の隙間、空にも地にも満ちる言葉で、光も話すだろう。表情、漂う鳥の涙に心はなく世界だけを映し、すべての無名詞の間にエコーが泡立ち、蝶のラジオの渦潮を転がる。月光の死因が形を持ち始め、青くて透明で、切ないものを食べ尽くす。